け取られても木浜やったら絶対この時期の車やったら大丈夫ですよ。ああ伸びない、うんすげえみるみるまっすぐなってる。ガスの絞りの基本ははい熱で伸びた鉄板が膨らむでしょ、はいで今度冷えていくに従ってこう縮む習性、はいねはいほんなら今ここガス上げましたほぐれてます、はいでここ取られてそれで終わりなんですよ。はいだから周りの触れてる部分を最後にこの前をパッとやったらそれでキュッと絞る。PIC チャンネル。こう触ってもうだからペコってへこんでる上に、ああほんまや、はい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 、ここはね低いし、それが絞れてるとこなんですよ。だから基本やっぱ高いところを絞るって感じですそう一番高いとこなおかつ丸みがあって膨れてるので、このハンマーのここを使ってもし絞ったら絶対鉄板の伸びたんですよ。はいはいはいだからまっすぐな面をあ要するにこうなってるでしょ、はいついてるから、はいでまっすぐな面はしかもハンマーのこれあはい違うでしょこれ、はいはいこっち丸いでしょ、丸いこれまっすぐの方とまっすぐの方で膨れてる部分を叩く。ああなるほどなるほど、はいようかおきに鉄ハンマーでも絞れんことはないんだけど、まだこれアルバシオ一部みたいなもんだからね。久しぶりやねこんな感じに。すごいっす。これ最近の車でできないですもんね。これもある程度絞っていくんやけど、絞ってどこかにこの歪みを今ここに出るのを持ってきてるんですよ。ああなるほど。で触ってみて分かります絞りながら、ああここは低い、高いですよ。あここは高いね。ああそうかこの隣が低そうそう、い感じで。そこに持ってきてるんです。移動させるというか歪みをね。歪みを移動させる。なるほど。
鉄板の動きが変わってますもんね。すごい。ベロベロがなくなった。これちょっと待って、ここベロンベロンやったのにパリが出てる。チッとしてる。この台作ったんすか？手製の台。僕らに転がってる材料なんじゃないかな。よいしょ。
大体見てきたな。ああ、よう鉄板伸びてんな、これ。ああでしょうね。ここはないから、針がないねんな。ああまだナイス。ここは。ああなるほど、穴開いてるから。ああすごいすごい。もうなんかもうパテでいけるんじゃないですかっていうぐらいだけど。まだダメ。まだダメですか。追追い込むな。ある程度形整えて、さっきこっちくっつけたいんですよ。ああこのインナーをインナーカバーに。なるほどなるほど。じゃないと仕上げてから合わなかったら、ああまた火もつかないから。はい、これで。ありがとね。バイバイ。チャンネル登録もよろしくね。